9月30日、台風にもかかわらず川で泳ぐなどの不適切な動画を投稿してしまいました。本当に申し訳ございません。そちらの動画に関してましては不適切な内容が含まれているため、その動画に関する SNS 等は全て削除させていただきました。今後としては YouTube とは何かという、そういうあり方を考えながら活動していかせていただきたいと思います。本当に申し訳ございませんでした。